徳川家康と黒田官兵衛。黒田官兵衛は豊臣秀吉の軍師で、関ヶ原では徳川方についた。官兵衛の嫡子、長政は福岡藩の初代藩主になった。官兵衛は家康を天下人と見て接近したが、自分も野望を持っていた。家康は官兵衛の野望を察知し、警戒心を抱いた。官兵衛は隠居して黒田家の安泰を図った。